って断ちくり棘を刺すようなこの痛みなど焦燥の正体に夢と勘違いしたくなる心模様いつだってだって絡まるヘイデイいつだってなんてかせばメイデイ大人になったって今みたいなタモデラタッタッタただ君のナンセンスが嘘みたいな視界をバックとバナナ復讐の正体が肺にのめり込んだみたいなマリーさえもより語り合って生きてる人生依存した衝動にメイデイ化けをまとったって役に立つ居場所があるんなら